アーメン交通安全お兄さんです。日本のプロテスタントの中で規模的に例えば人数とか拠点の数とかそういった意味で一番大きいとされる組織になっているグループとして、よく知られている一番大きなところが日本キリスト教団っていうグループです。日記とか、その前半を省いて教団っていうふうに言われたりとかしてますけれども、この日本キリスト教団の見方について皆さんに、僕もともと日本キリスト教団なんですよ。日本キリスト教団のメソジスト系とかって言われるようなところで洗礼受けました。で、そう、今メソジスト系って言いましたけど、日本キリスト教団にはいろんな何々系っていう、その元々のルーツの、そのいろんなそのあれがあるんですね。そのいろんなルーツのところが集合して日本キリスト教団っていう大きな集まりになってるんです。で、今日はこの日本キリスト教団のその内部事情、現代においてちょっと皆さんにぜひ把握しといていただきたいこと、誤解しないでいただきたい点っていうのがあるので、その話をさせていただきます。僕が最初その洗礼を受けたのは今2020年から12年ぐらい前に遡る時なんですけれども、ですね、日本キリスト教団には大きく分けて、本当に細かく分けると本当にいろんなルーツがあるんですよ。で、現在のその大きな2つの分け方として、福音主義的なグループとリベラル的なグループっていうのに分けられてるんです。表面では同じ日本キリスト教団っていう看板掲げてるんで、見分けはつかないんですけど、この日本キリスト教団の中でこの2つのグループがものすごい仲が悪くて、非常に昔からバチバチしてるんですね。一般的な特徴としては基本的にはなんですけど、福音主義的なグループの方がその教団を主体的にリードする、その教団の上の方に置かれてる人たちの中でメインになってます。日本キリスト教団っていうと、SNS でこの前僕アンケートを取ったんですね。そしたらやっぱりなんか社会派的リベラル派的なのが日本キリスト教団っていう、そういうイメージ持ってる方が非常に多かったです。実際 SNS とかで日本キリスト教団でいっぱい発信してる方って大体リベラル派社会派なんですよ。で、そっちの方の方たちっていうのは大学でいうと同志社大学進学部とか、関西学院とかも、一部そうなんですけど、主に同志社ですね。同志社の進学部が中心となっているのがリベラル派。そして福音主義の方は東京進学大学、東進大を出てる牧師さんがメインになってます。だから進学校といえばって言ってどちらの大学が出てくるかっていうところで一つ見分けがつくんですよね。で、どういうふうに仲が悪いかっていうと、基本的にはその福音主義とリベラルっていうのは日本キリスト教団に限らずいろんなところで、バチバチしてる現状があるんですけれども、日本キリスト教団の中ではリベラル派の方たちが、今までの日本キリスト教団の伝統を、いっぱい崩そうとしてるっていうことで、もう一方の福音主義の人たちは怒ってるんですよ。で、例えばですね、聖餐って言われるパン先です。僕がいつもパン先って言ってやってるイエス様の体と血をいただきまし、それを象徴するパンとブドウ酒いただきましょうっていう、あれを、礼拝の中でノンクリスチャンの方にもあげてもいいっていうオープン生産っていう、その形を取るとか、それでもよく揉めてますし、それ以外にもですね、いろいろと、例えば本当に極端なところで言うとイエス様の十字架を、その全然こう重視しないというか、否定してるって言っていいんですかね。例えばその復活っていうのは実際にはありえないことだったとか、そういう感じでおっしゃる方もいたり、そして同性愛に対する議論とか、ああいうのにも、その同性愛者も全く問題なく、その同性愛者の牧師さんとかそういうのもいていいしっていう風に言ってるのがリベラル派で、それに
対して反対してるのが、まあその伝統的な福音主義の方なんですよね。で、その福音主義の方たちは福音主義の方たちで、日本キリスト教団っていう組織に対する誇りっていうのがものすごい強くって、まあそのある意味その日本キリスト教団っていう組織が、あの方たちにとっては偶像になってます。まあ実際そう言われて仕方ないような状態かなとは思うんですよね。まあその教団の伝統とか、まあ、その教団で活躍された誰々牧師先生とか、そういったところにばっかりこうメッセージを聞きに行くというか、そういったところありきでその教団のその伝統とか、まあ、その教団としての決まり事、聖書に書いてあることプラスなんかその教団で決められてるいろんな決まり事とか、まあ、その伝統的な解釈っていうものを土台にして、そこと矛盾しない範囲でしかメッセージをしない、なんかすごく当たり障りのない無難なメッセージに結局はなってしまってるような感じがしまして、まあ、イエス様の十字架の死と復活は力強く証ししようっていうことは、もちろんその意気込みとしては掲げてはいるんですけれども、ただそれにこう肉付けされるその側面的な部分っていうのが、もう本当にそのイエス様が十字架で血を流して死んでくださって、そして蘇られたっていうことを伝えようっていうことは軸としてしっかり持ってるんですけど、そこばっかりに、こう協調点が行き過ぎて、結局なんかやっぱりこうインターネットで伝道しようとか言ってもなんか孤立した感じになっちゃってて、まあ簡単に平たく言えば時代遅れってよく言われますね。まあそういう感じで実際全然福音も結果的にあまり伝わってないっていうような状態があります。まあそれでいて私たち日本キリスト教団は日本の伝道の、一番先頭を行ってるみたいな、この日本の、救いは私たち日本キリスト教団の伝道にかかってるっていうような感じで認識してる方も結構いらっしゃったりっていう、まあそういう感じなんですよね。ですから本当にどっちもどっち で皆さん本当にこの日本キリスト教団のことを、まあ、少しこうクリスチャンになって何年か経ってある程度こう信仰的に気持ちの余裕が持ててる方にぜひ、まあ、この日本キリスト教団のことをちょっと関心持っていただいて祈ってあげていただけたらなっていうことを思うんですけれども、どうでしょうか。僕は本当にこの状況の中 で実際僕はあれなんですよ、そのリベラル派系の大学に通い出して、まあそこに行くっていうことにおいていろいろ相談したりする中で、やっぱりこの、伝統的な福音主義とリベラル派とのこの対立の間で板挟みになって、もうどっちからもなんかこう引っ張られるような感じっていうか、それをすごく、経験したもので、なんかそういうふうにこうなんかどっちの言ってることが正しいんだろうとか、どっちが神様の御心通りなんだろうっていう風に思い巡らしてるうちに、結局これってなんかいずれにしても的外れな方向に行ってないかなっていうことを思うようになりました。まあそれでですね、まあ、結論として僕が言いたいのは、日本キリスト教団ってやっぱり解体されるべきじゃないかなって思うんですよ。どの教団でもそうなった方がいいと僕は思うんですけど、まあ、日本キリスト教団は特にやっぱりその福音主義の方は、まあ、やっぱその日本キリスト教団という組織ありきでしか動けないっていう、まあなんていうかこう一人一人のこうある程度本当にいい意味での自立した信仰っていうのがほとんど、まあみんなができてないとは決して言わないんですけど、まあ役員さんクラスの方とか牧師さんクラスの方とか、結構その長年クリスチャンでベテランでっていうような感じの、まあベテランというとちょっと語弊ありますけど、そういう方でもやっぱりなんか本当に主体的に神様と交わって、でその日本キリスト教団とかっていうそういう組織のあれが支えがなくても、ちゃんと万が一それがなくなってもイエス様の下でしっかりとこう自立して、主体的にイエス様を述べ伝えて、またその人々をリードしていけるかっていうと、そうはなってないような方が多いような気がしますし、でリベラルの方はリベラルの方で、結局リベラルの人たちは日本キリスト教団の公式の見解っていうか、まあ一応その教団として
取り決めがされてることに対して、まあ、かなり無関心というか時には反対してたりとかそういう感じで、でなんかその教団の集まり総会みたいなそういうところにもあまりこう積極的に真剣に参加しないんですよ。ですからじゃあ結局何のために日本キリスト教団にいるのっていうのをその伝統的な福音主義の人たちがリベラル派に対してその思いは常にこう向けてて、で結局じゃあリベラル派の人たちはなんでそれでも日本キリスト教団に居続けるかっていうと、まあ、これはまあ僕が見るところではって感じなんですが、まあ、もし反論の必要があれば反論していただきたいんですけど、結局あれかなと、その牧師さんとしてのお給料をもらうためとか、まあ、その教団としてその建物があるわけですよね。教団の教会としてその建物をまあ、維持するためにその教団から当然その補助みたいなのを受けるわけですけれども、まあそういったところで、あとまあその名前としてその日本で一番大きなプロテスタントの団体ですっていうその名前で人々から信用を得ようっていう、そういったことのためにその日本キリスト教団っていう組織をその名前を利用してるだけっていうような感じになってる場合が非常に多いような感じがします。だからそれだと関係が悪くなるのは当然で、まあ、そういったところを天のお父さんも決して喜ばれないと思うので、だからまあどっちかが出ていってどっちかが残るとか、まあ、もしくはそのどっちかの主張に無理やり合わせるとかではなくて、まあ、この際本当にこうそれぞれがこうそこから自立して、それぞれ神様のもとで神様に忠実に仕える気持ちで、一番最善と思う方向に進んでいくっていうのがいいんじゃないかなと思います。僕なんて本当にどこにも今だから所属してない状態ですよ、まあ、それでここまでいろいろ自由にやらせていただいてて、まあ、その結果いろんな方に、まあ、イエス様のことが実際伝わったりとかもしてますし、まあ、そういうのって結構インターネットとか見ると、意外といっぱいできるんだなっていうことってわかると思うんですよね。それぞれの形で、まあ、それぞれの家庭でとかでもいいと思いますし、まあ、いろいろなその自由な形で自立してフリーのクリスチャンとして、でなおかつ世界中のクリスチャンと一緒に尊重し合って愛し合うって、そうやった方が絶対その解体された方がむしろ、そういった本来のその教会全体の、世界のクリスチャンとのつながりっていうのは持ちやすくなるとも思いますし、またそうやってこう主体的に喜んで、その組織の一員だからっていうようなそういったモチベーションでやるのではなくて、本当に一人一人が神様とつながれてるっていうその状態を証しできる方が、まだクリスチャンじゃない方、イエス様と出会ってない方も、イエス様のもとに本当に解放があるんだ、自由があるんだ、本当に愛されることができるんだっていうことが受け入れやすくなるんじゃないかなっていうことを思います。はい、まあそのだから、まあ、そう言ってもやっぱりこうどうしてもこう日本キリスト教団っていうのは、まあ、その 民主的な組織形態というか、まあ、みんな その多数派遣で動いていくような形になってるんで、だからみんなで話し合ってこの教団をどうしましょうかっていう話をしても、結局やっぱりその教団っていう体質に依存したい人たちの意見が多数になって、まあ、それによって、どんどんことが進んでいくだけで、まあ外から見ると全然前進してないっていうそういう状態のままになっちゃうかなって思うんで、だから一人一人が、まあ、その日本キリスト教団に、今所属してるっていう方が、まあ、その所属っていう意識から外れていく、だから本当に天国に本当の居場所があるわけじゃないですか。ですから天のお父さんのもとで、行こうっていう、まあ、その永遠のつながり、永遠の唯一の席を置く場所、そこに意識を向けるっていうこと、まあ、そして時にはまあその、グループから一旦ちょっと外れてみたりとか、まあ、その牧師さんとかの役職持ってる方でもその日本キリスト教団から外れて、フリーの、クリスチャンになられるっていう方とかも結構実際たくさんいらっしゃいますし、まあそういう風な形でもいいんだっていうことを受け止める必要があるんじゃないかなと。本当にイエス様についていきたいって思う方はちょっと真剣に考えていただきたいなっ
っていうことを思います。まあ、そしてその日本キリスト教団と特に今まで関係がなかったっていう方も、まあ、ちょっと日本で一番、組織として大きなグループですので、まあ、ちょっと、まあ、そういう状況があるっていうことを心に留めていただいて、でなおかつそのツイッターとかで発信するときに日本キリスト教団はっていうことであんまり一括りに、扱わないであげていただけると、その内部の人たちの心の平安が保たれるような感じがします。社会派と福音主義で、その考え方というか向かおうとしてる方向が結構その真逆になってる部分があるっていうお話でした。なんかあんまりちょっと目立ってないその東京神学大学系の、福音主義の伝統派の日本キリスト教団っていうところも、もしちょっと機会があれば余裕があればちょっと調べてみたりとかして、いろいろ関わっていただけたらなって思います。皆さんのお支え合いよろしくお願いします。ということで、まあ、そういうお話でした。感謝します。シャローム。失礼します。